お侍ちゃんのツイッターの時間の表記が漢数字だから読みにくいよ。どうも、ゴージャスカバです。私がゴージャスです。よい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 よ。そして人生はアドベンチャー、お侍ちゃんでござる。見にくい見にくい見にくい、よく言われます。何時何分とかすごい見にくい。なん10の位も入ってるし、めんどくさいな。そう、だから見るときにはやっぱりそれ相の準備をして、やっぱ見ていただこう。いや、そして間違それを間違うね。間違ったら、さっきの時間を間違えてござった。本当の時間はこちら。誰もそんな見てない、そんな本気で誰も見てない、あの関数字の。たまに来るから、たまに違いますよって言って来てるから。もういい、数字でいいじゃん、それ。なんかやっぱそこは侍でござるから。いやいや、じゃあパン食わねえのって話になっちゃう。食べる。一貫してないですね。どれくらげ、今日は一体何やるのかな、サムライライジングライジング。タオスケね、今ツアーとかね、いろいろありますんでね、ちょっとね、お休みが続いてますが、二人で盛り上げていきますよ。いきましょう。はい、さあ、ということで、今回もスタッフさんにお越しいただいてます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。さあ、はい、ということでスタッフさん、はいはい、なんか何でも、イベントをやられてきたみたいな。そうですね。そうだそうだ。あ、出たんだ。出ました、出ました。じゃあやってまいりましたよ。お、気になる、すげえ気になる。気になる、なになに、大丈夫ですか。大丈夫でした。なんか映像とかなんかあるんですか。映像はないんですけど、ちょっと写真を何枚。あ、写真があるのか。ちょっと参りました。見たい見たい。はい、じゃあご覧いただきましょう。あ、もう見れるの。はい、見れますよ。オフ会をね。はい、はい、こちらですね。誰もいない。違う違う、誰もいないじゃん。違う違うんですよ。やばい、失敗したんだよ。失敗したんじゃないですよ。これが行けばよかった。聞いて聞いてくれ。これリハーサルの段階なんで、まだ入れてない。リハーサルの段階、客入れの前でございます。言わないと分かんないよ。心配しちゃったよ、これ。もう真ん中にいらっしゃる方がプロデューサー。あ、プロデューサー。プロデューサー。右側に座ってる方がディレクター。次です。あ、そっか。すごいですよ、ね、昼飯が出たんです。え、ディナーランチショーみたいな感じ。そうです。コラボランチで、その日限定、サムライ仕様というか、ほう、にランチを用意していただいて、皆さんに無料で提供したんです。無料でこれやっていって。これ無料だったんですよね。そう、無料っすよ。そうだよ、はい、行かなかった人、もったいな。そうだよ。ワンドリンクもつきますし、無料なんくれて。これがあれですね、アップデート情報を。アプリ新しい新キャラ、新しいやつ。そうです。見すぎ、はい、見すぎ。めっちゃ可愛いじゃん、これ。見すぎ。まあ、ちょっと後ほど。ね、後ほど後ほど説明しますから。そうなんですよ。え、すごい。とんでもない量の新情報を出してあるんですよ。あ、これ、はい、これなんだこれ。まさか目隠しで。タイムアタックをね。そうです。目隠しで。目隠しで。でもディレクターだからやっぱりすごい早かったじゃなかったから。で、拙者と対決したんですよね。拙者とナンリーディレクターと、拙者が1分30秒。お、あ、結構いいじゃない。で、ナンリーさんが1分29秒だった。1秒差で。盛り上がるイベントじゃん。めっちゃ盛り上がったんですよ。めっちゃ盛り上がったんですよ。うわ、いいじゃん。途中で、もう後から聞いたんですけど、ナンリーさんがどうやら進みすぎてて、クリアしちゃうからっつって、みんな、お客さんが拙者の方の、方角をずっと言ってて、ナンリさんは誰も俺のこと言ってくんないって途中で、あれと思って困っちゃってたんですけど、面白かったですよ。いいイベント、いろいろと、結構ね、盛りだくさんな感じのこれやりましたから。お、行けばよかったよ。ね、本当にね、でね、結構お客さんいらっしゃったんですけど、始めたばっかりっていう風な方が3割ぐらいはいらっしゃって。あら、そうでしたね。で、結構女性の方はね、結構始めてすぐみたいな人も多かったので。そしてジャス君さ、なんかもう前のめりでさ、さっきさ画像に食い入ってたけど、新キャラはね、そう、これからスタッフさんが改めてゴージャス動画で紹介してくれます。はい、おー、これは嬉しい。まずは聖剣伝説3コラボの、第3弾ですね。こちらの情報を解禁しました。はい、はい、先ほど出たやつですね。シャルロットが登場します。で、まあ、条文は匠ですね。
でもアビリティのところちょっとヒールライトとあとハテナハテナってなってると思うんですけど、うん、なぜかはちょっと後ほど説明します、うん、おお、はい、じゃあ続いて、ケビンですね。ケビン、こちらは修道士として登場しますと、うん、でこちらもあのアビリティの2つ目ハテナハテナってなってますけど、うん、ちょっとこの後何、うん、すごく人気があるキャラなんですよね、うん、そうですね、うん、はい、と、はい、いうことで、まあ、新システムが入りますと、うん、何かと申しますと、先ほどハテナハテナハテナのところに、はい、スタイルチェンジという、まあ、変身みたいなものですね、うん、が入りますと、まあ、それを使うと、まあ、ケビンであればまあ獣人化して、うん、まあ、アビリティがその、まあ、2つ増えるみたいなイメージですかね。一定時間あの、まあ、姿と変わりますと、おうおう、まあ、シャルロットだとこんな感じになります。ちょっとハリセン装備、ハリセン装備だけちょっとなんかちょめたないですか、はい、これ、まあ、武器というか、まあ、そのモーションがちょっと変わりますみたいな。コスカとめちゃくちゃですよ、かわいい。シャルロットだとね、匠とかで、うん、結構そのなんか大きな武器を振り回したりしてスピードが遅かったりするから、うんうん、これでハリセンとかになるとちょっと早い攻撃ができるようになったりとか、なんかよりこう戦略性が増すようになったという風な、うん、そうですね、強くなるのね、うん、強くなったらいいよ、なるほど、ほう、すごいな、そういう風なのが入るので、うん、まあ今回は制限コラボですけど、今後もまあこういう、まあ、変身というかスタイルチェンジ持ったあのユニットがどんどん登場する予定です。うん、そうですね、今イベント第1弾やってるんですけど、うん、第2弾が、うん、そろそろ始まります、うん、はい、後編ですね。後編です、うん、前編が出てます、はい、うんうんうん、今、まあ、クエストであの武器が手に入るんですけど、うん、今度はアクセサリーが手に入って、はい、まあ、ちょっとボスが新たに登場すると、うん、ってことになってます、うん、すごい、ごめんなさい、見てください、うん、極級っていう、うん、あのクラスができた、え、上の春君、今超級までしかない、うわうわうわ、で次がその神尾の塔、ちょっと特別編で、まあ、うん、聖剣コラボ仕様になると、お、うん、まあ、ラビと呼ばれるそのおなじみのモンスターがいるんですけど、うん、まあ、そちらが結構登場してくるような、うん、構成になってます。では次お願いします、はい、はあら、お、5月の、最終ユニット情報です。あの、まあ、バージョン 2.0 がそのムルドと呼ばれる、まあ、種族が入ったんですけど、うんうん、まあ、そちらに新たに加わる、まあ、侍の、女の子ですね、ミミ、ミミ、あら、いいじゃないですか。まあ、あまりうちのタイトルでその設定画とかあんま出したことないんですけど、うん、まあ、こんな感じであの 3D モデルにする前にこう、うん、三面図っていうんですかね、うん、で、次、うん、まだあるんですよ、あら、そうよ、まあ、ちょっとこれは生放送の時にも若干出したんですけど、まあ、次 の, そのシナリオが入りますというお話をしていて、まあ、サムライライジング下天シオンの園というと、あのお話が今度入る予定です。お、あの、まあ、下天なので、うん、あの今までのメインストーリーの続きというよりかは、うん、どちらかというとそのアナザーストーリーというか、うん、まあ、ちょっと外れたこの、うん、まあ、シオンというあの女の子の、まあ、物語みたいなことで、うん、はあはあはあ、まあ、その中でこれまで出てきたそのナライとかシノメみたいなあの主人公たちとの絡みもありつつ、うん、まあ、新しいお話がお楽しめますという感じになってます、うん、おー、この腕一つあればいい、それで私は生きていける、気の強そうなおなごですよ。ねえ、いやいやいや、お前も同じこと言ってよ、エドエドだけあればいい、それだけでやっていける、いや、やっていけてない、やっていけてないから、お前そういうとこ、一緒に比べ、一緒に比べないで、怒られたんだよ俺。頭だ、おお、1周年と6月、そろそろ6月、ちょうど去年の6月2日にサービス開始したので、はいはい、もうすぐ1周年ということで、あ、まあ、イベントを何かやりますと、おー、すごい、うん、いや、一日違いですね。ゴージャスとか6月3日ですからね、うん、あ、そうなんですね、はい、何かやると、何かやるということで、はい、いやー、すごい、え、最後にちょっとだけ、あら、はい、まあ、あんまりよくわかんないかもしれないですけど、あの1周年に向けてちょっと主人公たちのモデルも若干こうリニューアルというか調整してますので、ちょっと可愛くなってる、うんうん、まあ、やっぱり1年前ともなると結構、まあ、クオリティというか、うん、もうちょっとなんか可愛くかっこよくなったよねっていうところを今調整中ですので、またね、ディスられる前にやっちゃったね、うん、そうなんですよ、ディスられる、やっぱライジングといえばこの2人ですからね、ね、主人公は、うん、ちょっと楽しみでございます、いや、すごい、あれ、ちょっと待って、あのイベントはサムラップやったの？サムラップはやってないんですよ。
いや、みんなそれ見に来たんじゃないの？違う違う、見に来てはなかったぞ、みんな。みんななんかフレンドとかと一緒になんか回ったりしてましたよ。はい、ということで、はい、今回はですね、はい、最後に、うん、さあ、はい、ガチャをやって終わりたいなと。そうですね、うん、現代第2弾です。第2弾になってるから、はい、始まってますので、うん、そちらのガチャを回していただきたいと思います。では、おたまやちゃんの画面でいきましょう。こちらです。まあ、デュランは今ログインボーナスで1体お配りしますね。配布していただきましたよ、うん、はい、じゃあ行きたいなと。さあ、まあ、一発で出して、もう一発だな、うん、ちょっとね、うん、どんだけこの前のオフ会の流れをな、オフ会で、壇上に立つってことがどれほどすごいっていうのをこのガチャで証明していただきたいと思うな。さあ、横にもぶくんだー新鮮な気分でやるね。もう俺の中ではもうやるんだろうなってなったけど、はい、あ、ここで新鮮に戻るんだって思ってた。さすが、今日はクラゲの調子がいいのかな。参ります。よっ、いけいけ、一回で、一回で、で、まだ分からんと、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 分からんと。早い早い、うん、まあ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 全部いい、まあ、いいユニット、まあまあ、いいユニットですよね、まあまあ、前回もこんな調子で言ってたからね。はい、言ってましたから。いやいや、はい、もう指定しよう。どっちがいい？アンジェラですね。アンジェラでいこう。もう言わないよ。そのまま、そのまま、そのまま、そのまま。ああ、これ難しい。難しい。あら、変わるじゃん。はいよ、お任せあれ。別に怒ってもさあ、3回目でございます。はい、もう言わないかな。てめえで、てめえでいこう。オギ、1、2、3、金交代、出ろ出ろ。それが悪かったんじゃない？ああ、それが悪かったんじゃない？ちょっと偉大な先輩の力借りる？ダンミュージックの先輩の力。あ、俺じゃないよ。え？俺じゃない。お前があの言葉を叫ぶんだ。います。星5をゲッツ。あれ、あれ、ああ、あなたも水分の燃焼にご興味は？当ててみせる。二人滑ったな。僕に相談。滑ったな、滑ったな、滑ったな。お願いしてっていう風な感じだったんで。あれ、おお、おお、出たぞ。出たぞ。このパターンあんの？急にパターン？このパターンあんの？うわ、やばい。ケツ引きしちゃうんじゃない？みんな来たよ、ほら。しかもアンジェラでしょ。あんなか、ほらほら、来た。やばい、ケツ引き流行っちゃう。流行ってる。もう一回教えて、もう一回。おさまれちゃん、はいはい、もう一回教えて、引き方。うん、星5をゲッツ。だ、どっちかっていうとスワイプがちょっとおろそかになっちゃうんですけども。いや、でもこのままこうっす。でもやる、多分やるよ、本当にやるよ、だろ世の中のやると。あのオフ会来た人は大半やるよ、だろ。なぜ、なぜここでオリジナルをできなかったんだろう。まあでもよかったでしょう。いや、素晴らしい。よかったでしょう。この演出あるんですね。ね、急によ、パターン。ね、最後までこう、ちょっと諦めなくてもいいと。ね、これはちょっと第3弾も楽しみになってきます、うん、ね。そうですね。次は、響きがあるんでしょうね。ね、ガチャもね、最後までドキドキしながらできますから。うん。はい。はい。ということで、
いやー、これ聖剣伝説コラボまだまだ続くんですね。まだ続きます、うん、5月の半ばまで続きます。はい、ということで皆さんいっぱい楽しもう、うん、まだまだサマーライジング楽しみますので、うん、ぜひともダウンロードしていただきたいと思います。はい、はい、ということで本日はここまででございます。また次回お会いしましょう。バイバーイ。さらばじゃん。竹山さんにお世話になってるから竹山さん引きの方が良かったんじゃない？いや、竹山さんのギャグなんかないでしょ。なんで出ねえんだよ。なんで出ねえんだよしかないでしょ。だからザキヤマさんがやってるものまねでしょ。本人はやらないんですよ、そんな。